俺の名前はロッコ、80歳。町からすっかり人が消えてしまったね。このご時世ですから、でもロッコさんが来てくれて嬉しいです。ここはニューヨークのとあるバー。俺は昔から大の酒好き。よっ、ロッコさん。おお、早速始めてるね。酒と会話が俺の生きがいだ。でもこのコロナ禍でニューヨークはすっかりエネルギーがなくなった。俺はちゃんとマスクを着用した上でこうして酒を飲みに来ているんだけどね。悲しいことに街にはマスクをしない輩が未だに多い。てめえ、マスクをしろよ。そんなのこっちで勝つべるか。マスクをするしないで揉め事が起きるなんてしょっちゅうだ。挙句の果てには世界中で反マスクデモまで起きる始末。我々にマスクは必要ない。ノーマスク、ノーマスク、ノーマスク。特に俺のような年寄りにとってウイルス感染は死を連想する。他人にうつさないよう最善を尽くし努力をする。それは今や人間の義務だ。俺から言わせればマスク着用は必須。マスクをしない奴らなんてウイルスをばらまく死神同然だ。そうですね、皆様の協力が不可欠です。ファスナー付きマスクなんて便利なものまであるわけだしな。こうして今宵も俺はバーで酒を楽しんでいると。あら、ドナルドさん、いらっしゃい。どうも。別の常連客がやってきた。ドナルド、会話を交わしたことはないが俺はそいつをよく知っていた。あいつまたつけてねえぞ。おい、なぜかって、いつもマスクをせずに入店する客だからだ。しかもこいつはノーマスクで店内を行ったり来たりする。あ、もしもし、俺だよ。お久し。唾を飛ばしながらうろうろしやがって。腹筋野郎。おい、お前マスクを着用しないのか。店内でのマスク着用は義務だぞ。はあ。ドナルドがかったるそうにこちらを振り返った。案の定素直に従うはずもなく、俺とドナルドは口論になった。いいから今すぐマスクをしろ。は？俺の勝手だろうが、おっさん。黙れ、貴様のような自己中は二度と飲みに来るな。すると俺は怒り狂ったドナルドに両手で頭をわしづかみにされ。何をするんだ、話せ。こら、誰が自己中だ。何様のつもりだよ、おっさん。なんと俺は頭をつかまれたまま床に叩きつけられたのだ。うわ。突然の乱闘に店内も騒然となった。ドナルドは倒れた俺の前にしゃがみ込み、顔を覗き込んできた。マスクをつけろだと？そうだ。てめえはマスク警察かよ。そして怒り狂ったドナルドは俺の頭をつかみ、何度も何度も床に叩きつけたのである。余計なお世話なんだよ、このクソ爺。店内は一気にパニック状態となった。やめてください、ドナルドさん。ドナルドはまるでバスケでもするかのように俺の頭を何度も何度も床にバウンドさせたのだ。もうやめて、死んでしまうわ。うるせえ、俺に指図するこいつが悪いんだ。さらにとんでもない行動に出た。うるうるうる。死ぬ死ぬわ、死ぬ死ぬ。俺の頭を両足で踏みまくるストンピングを連打したんだ。ドナルドの体重は100キロ以上。あまりの凄惨な攻撃により、俺の頭はせんべいのように平たくなった。その時もう俺の視界は真っ暗だった。ダメだ、体が痙攣してる。誰か救急車を。ざまあ見ろ、このマスク警察が。その後ドナルドはすぐに御用となったようだが。てめえか、やりすぎだろうが。いや、話せ、俺は何も悪くねえ。黙れ、極悪人が。俺は病院へ搬送されたが回復せず、そのまま命を引き取った。一方ドナルドは過失致死罪でわずか4年の刑だったという。マスクをめぐる争いは今も世界各地で起きている。マスクをつけろ。なんだてね、偉そうに。世のマスク警察さんたち、くれぐれも気をつけてくれよ。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では人間がバグってしまう瞬間をテーマに、これからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。